続いてやってきたのは創業100年を超える建築資材メーカー岡部。建材メーカーが海を守るって一体どういうことなんでしょう。こんにちは。はじめまして、石田ニコルです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いての守り人は須田健太さん。海洋事業担当の営業マンです。まず主力のビジネスは、すごい。我々の作っている製品であったり、それがどこで使われているかっていうのを記してるんですけども、ちなみにこれ見て、はい、見たこととか聞いたことってあります？スカイツリーですか？それ以外のこういうところなんかアンカーとかジョイントみたいなのは聞いたことあるんですけど、何かは全然分かってないです。はい。実際の製品を見せてもらうことに。これは実際に使われている僕らの主力製品なんですが、ベースパックというものですけれども、何に使うものかってなんか想像できます？でもなんか補強っていう感じがすごくします。そうですね。そう、すごくいいとこ言ってます。やった。これが柱なんですけども、柱を立てる時っていうのは当然これ下に基礎があるんですけども、コンクリートとかですね、何らかの形でその柱と基礎っていうのをつながないといけないですよね。そうですね。はい。ベースパックっていうのはその柱と基礎をつなぐための材料と工法なんですよ。これは1986年に販売してから現在約34万棟の建物に採用していただいてるんですけども、約40年間で1棟も地震で倒れたことがない。すごい。それこそ阪神大震災の時ですら倒れたことはないので。へえ、すごい。ところで須田さんの担当は海ですよね。売り物はちょっとこちらの方模型になるんですけれども、なんだこれは。この緑のところが海藻なんですよ。海藻をここに植えて、で海藻をこうやって蓋をして加工にしてるので守るための、藻場のための魚礁なので藻場礁。藻場礁。藻場礁とは海藻を生やすために海に沈める、いわば魚礁の海藻板。これが製品の一つです。岡部は陸上建築の技術を海の分野にも生かし、新しい事業領域を開拓中。磯焼けから藻場を再生させたい、自治体や企業が主なお客さんだといいます。で海藻をじゃあどう増やそうかっていうと、そこに海藻をまた少し植えても少ししかないので食べられちゃうんですよ。これ実際のこの黒い部分、これ柱ですね。これになるんですけども、このロープのところに海藻をつけておいて、でそれをここに立てて、これが海藻が育っていくと。なるほど。こちらが実際に使われている様子。植えてある海藻もいわば商品の一部で、島根県にある海藻の研究所で自社で育てています。海に入れる資材と海藻に関する知識やノウハウをセットで提供できるのが岡部の海洋事業部の強みです。須田さんの部署にはさらに新たなミッションが。海藻を使って今ブルーカーボン結構言われてるんですけども、そういった取り組みなんかをしているのが僕のいる部署です。ブルーカーボンとは、海藻が光合成で二酸化炭素を取り込み、海底などに蓄積される炭素のこと。海藻が増えると大気中の二酸化炭素を減らすことにもなります。ただ藻場礁や魚礁を売るだけでなく、地球環境の改善にもつながるビジネスなのです。ブルーカーボンだけじゃなくて、海藻っていうのは実は沿岸のいわゆる生態系に非常に重要なんですね。これ自身が餌にもなるし、魚の隠れ家にもなるし、魚が育っていったりするので。サンゴの話とかよく聞くじゃないですか。発火してるとか、なくなっちゃってるとか。サンゴのない地域ではその海藻というものがすごく大事な役割を持ってるわけで、それが減ってるっていうのはあまり多分皆さん知られてないことですよね。おそらくそうだと思います。静岡県
熱海市。そこにウェットスーツ姿の男性が。先ほど説明してくれた須田さんです。これから海に入るみたい。一体何をするんでしょう。須田さんが見に行ったのは金網でできたカゴ。中にあったのは海藻の苗。須田さんが売ったものです。うまく育てば藻場の再生の第一歩。現状は僕らの入れた種苗はもちろん大体残ってましたし、成熟もしてるから、また今種を出し始めてるんだろうなっていう、一応再生をしていくんだろうなっていうのはまあ分かったかなっていう感じ。こちらは須田さんのお客さん。未来創造部という地元の会社の副社長、三村智弘さんです。未来創造部は藻場の再生に事業として取り組む会社。自社にはない岡部の技術力を頼りにしています。やはり僕ら単独ではできないこともあって、専門家のもうやっぱそういう種から育てるっていうこと、僕らそれ失敗してるんで、散々やって失敗してて、これ難しいっていうので、これはもう助けてもらわないからできないわって言って。今回の実地調査の評価は？違うんだよね、これね。思った以上に僕は残ってくれたなっていう。あんだけしっかり残ったから、そうですね、可能性が僕はすごいなってちょっと。藻場再生の可能性を感じたと高評価。そして今後の話に。植え替えに関しては先ほどの話、やっぱ4月5月がいいですか？いやー、5月だとちょっと遅いかもしれないので、やっぱ4月本当は3、4くらいかなって感じですね。じゃあ本当にその1000株作ってもらいましょう。100個入れるために、それを僕らがお願いする判断のお尻はいつぐらい？それはちょっと研究所に聞いてみます。追加で海藻の注文が入る可能性が出てきました。思ってる以上にブルーカーボンに対しての要求が、要望が増えてきてるんですよね。本当にマイナスにしていくってことを結構強く考えてる企業さんが多くて、そこに対して僕らの技術が供給できるんじゃないかなと思ってるので。11月中旬、島根県の隠岐諸島。熱海プロジェクト拡大の鍵を握っているのが海士町にある海藻の研究所です。そこに須田さんの姿がありました。熱海で受けた増産の要望を相談しに来たのです。お相手はベテランの海の守り人、林雄一さん。岡部の研究員で海藻を育てて増やす役割を担っています。種苗ロープ換算ですね。500本くらいは入れてみたいと。今からやって間に合いますよね。じゃあそしたらもうマックス出せるっていう感じで、営業の須田さんと研究生産担当の林さん。実は10年来の最強コンビなんです。上手でも産むのが上手で、これはなかなかだなと思って、仕事一緒にするには非常にやりやすいなっていう。企業秘密が詰まった研究所の中を特別に見せてもらいました。ここが今フリー配合体の培養をやっているものになってて、これが熱海の果樹名になりますね。こういう状態で種を持っています。熱海のプロジェクトも
この種があってこそ。全国各地のさまざまな種類の海藻の種が保管されています。さらに研究所の奥へ進むと、水槽がずらりと並んでいました。これは一体。でこれなんかは北海道の細め昆布っていう種類になるんですけど、普通はここで育たないですけど、温度をコントロールして人工的にこう成熟させて種を取ったりしてます。天然の海藻から種を取るだけでなく、人工的に育てて種を取り増やす技術もあるのです。これね、中にはこんなものも。これが石灰藻球。これでも海藻、海中でどうもコロコロ転がってこうなるみたいですけど、まるで石のような不思議な海藻。これも研究対象の一つです。こういったものがこうにまたさらに海藻がついて、そこに生態系ができるので、ブルーカーボンっていうことを考えた時には、非常に興味深い藻類の一つだなという。翌日、2人は潜水調査に向かいます。須田さんが手招きして呼んでいます。林さんが何やらボードに書いていますが、黒木塚、天然記念物？それは一体？島根県隠岐諸島。岡部の海藻研究者林さんと海洋担当営業マン須田さんの調査に同行させてもらいました。2人に呼ばれて行ってみると、黒木塚、天然記念物。海藻としては唯一の国の天然記念物で、日本では数カ所でしか見られないという貴重な海藻が生えていました。チェックしているのは10年以上前に岡部が沈めたアワビを増やすための魚礁。研究所がある海士町との共同事業で入れたものなんだそうです。こうした追跡調査を定期的に行うのも重要なミッションの一つです。僕らのやってる活動が小さい活動かもしれないんですけど、やはりこう守っていくっていうにつながっていくと思ってますし、それを当然もう少しこう事業的に大きくしていって、うちの中でも大きな事業の柱に、なれるようには期待されてるからこそ、うちの研究所にもここにあるし、僕も今いるので、その期待には応えていきたいなとは、営業サイドからも思います。研究所を共に作った町には定期的に報告しています。また今日はよろしくお願いします。こちらは海士町の副町長。隠岐諸島の海をどう守っていくのか意見交換に来たのです。海藻の写真をね、担当課長が上げてくれて、地元の人って当たり前にある海がこのままずっと当たり前につながっていくんだって、続いていくんだっていう、そんな変わらんよ、沖はずっと豊かだよ、別にいらないよっていうような感じだったんだけども、現にそういった数字だとか勉強会をしてもらって少しずつやっぱり意識が住民さん漁師さんたちが変わってきて、引き続き、町なりその町の漁業者とかですね、
住民の方とうまく連携をしていきながらですね、はい、町の取り組みにもはい、貢献できればな、いやもうどっぷり地域に溶け込んでいただいてまして豊かなこの海をどうこう未来に残していくのか継承していくのかってところでまた引き続き岡部さんと一緒にいろいろとやらせてもらえればありがたいなと思っておりますので、はい、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい、どうぞよろしくお願いいたします。東京に戻ってきた須田さん。ミーティングの相手は社長の川瀬さん。プロジェクトの進捗を報告に来ました。熱海のマリーナがあるんですけども、マリーナ内の模造成というのは我々かつて先例もないので、ちょっとこれは貴重な第一例になるのかなというふうに考えておりますし、先方としてもやはりこの岡部さんに頼んでよかったとすごい言われてますので、これ今熱海、太平洋岸でやってる仕事だけど、他日本の海域どこでもできるっていうことにつながるんだ。奄美大島とか、あとはそれこそ沖縄でもできるように種苗の、生産の、挑戦ですね、試験の方は着手してます。実は岡部の海洋事業は売上としてはまだ今後に期待といったところ。それでも続ける理由は、日本は四方海に囲まれてる、国ですから、国土ですから、そこをうまく利用できないか、さらにはそこから海外に向けて、事業展開していくという意味合いではすごく大きな広がりを持った事業だったり領域だったりというふうには思ってますので、しっかりと継続して、新たな市場開拓をしていきたいなというふうに思ってます。手を伸ばして作った光は水面に跳ねて君に届いた。海の環境問題について勉強するのがとても楽しみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。想いが透明な世界に届きますように。横須賀で撮った写真動画なんだけども、カジメっていうのが結構入ってるんだね。それがなくなってしまうんだ。大事な色が僕を追い越しては広がってく。透明な世界に届きますように。誰かの心を揺らしますよ。海中林をこの目で見てみたいと思った。磯焼けを減らすためにいろんな人たちが頑張っていることが分かりました。こういう海の変化っていうのは、なるべく伝えていきたいなと思いますし、これから岩が勉強していく中で海の勉強したいというふうに思ってもらえれば嬉しいなとは思っています。